大阪市住吉区の電車ボトさんからもこの曲リクエストをいただきましたが、先週の放送で紹介してくださった阪海電車の路面電車祭り行ってきました。たくさんの人で賑わってました。一番盛り上がってたのは沈殿忘れ物市。なんせビニール傘も上等の傘も全部100円、帽子は50円、ライターは6個で50円とすごく安い。なんと黒電話も売ってました。誰が沈殿で忘れたんでしょうね。わあ、ちょっとびっくりですね。ラジオ関西津波情報。先ほど気象庁から近畿地方の一部沿岸地域に津波注意報が発表されました。海岸の近くの方はご注意ください。近畿地方で津波の恐れがあります。十分ご注意ください。今、緊急の情報が入りました。津波の恐れがあるということで、近畿地方の一部という表現でしたけれども、和歌山の方ですね。今、情報が入り次第お伝えする準備を今ちょっとしておりますので、和歌山の方お気をつけくださいませ。津波の恐れがあるということですので、これが地震によるものだとは思いますけれども、どこでその大きな揺れが起きたのかというあたりですね、ちょっと情報入り次第お伝えすることにいたします。